おゴールデンお盆場のお気流院お嬢様、お疲れ様でした。お気流院様は昨日日本放送に来られていたみたいで、先ほどスタジオへご挨拶に行きましたらおテープが回っておりました。お気流院様、会える日を楽しみにしております。いや、これね、ほんとね、私困ってるんですよ。はいはい。菓子折りをね、買ってきたんですけども、うんうん、賞味期限切れちゃいますよ。ちゃんと買ってきてたのね、はい。どうも、高松豪です、皆さん。はい、ごきげんよう、高松奈々でございます。はい、いやー、あのさ、いよいよ2回目ですよ。そうなのですよ。はい。先週のさ、はい、録音を、はい、アナと、まあ、YouTube にすぐ上がってて、はい、聞いたんやけど、はい、いやー、ヒヤヒヤしたね。自分でね、聞いといてね、いや、こんなに下手なもんかね、思ってね。ほんとびっくりしました。でね、ツイッターで、こう、検索したらですよ。うん。ゴーさんが。うん。何ですか？こう、ビスコジャンキーさんからですよ。お高松ゴーさん。うん。僕は島根県ではなく鳥取県です。これは完全に鳥取県民への侮辱だ。鳥取砂丘にメガネ埋めてやろうか。ああ、間違えた？あ、そら、どうもすいません、ビスコジャンキーさん。そう、ごめんなさい。メール読むときに、その、件名間違えるってどうなんですか、ちょっと。やっぱ、わ、多分緊張してたやろね。こう。島根と鳥取間違えます、うん、あ、そう。どうもすいません、本当に申し訳ないです。以後、気をつけますんで、許してください。いや、本当に、多分ね、はい、進行ね。はい。するのにね、必死やったの。だから、あるやん、進行表みたいなのさ。まあそうですね。時間内にこう収めたりとか。そうそう。それが。メールを読むタイミングとか。はい。そう。俺、縛られるのがすごい嫌な人間だからさ。もうめんどくさいからさ、そういうの。緊張しちゃって多分飛んだんやと思う、そこは。気をつけるけども。すいません、本当に。パッとしてくださいよ、本当に。出た。パッと。年上なんですよ。あ、そうそう。今いくつなんですか？今年ね、27になりました。しっかりしてください。はい。わかりました。いや、嫌じゃないんですか？ 6 つ下の、はい、私に言われて。いや、これね、今日から、はい、ちゃんとしたお兄ちゃんなところを見せていく。本当ですか？楽屋で自分なんておっしゃってたか、覚えてます？王様ね。うん、俺、聞いたけど、うん、俺ら、上手くならない方がいいな。違う違う違う。これは、こう、たまんないだろ、みたいな。言うなって、そういうこと。違うやん、もう、なんですか、じゃあ聞きますよ。聞いて、はい。はい。じゃあ、これね、終わった後に、はい、ツイッター見てたんよ。はい。そしたらさ、はい。まあ、意外や意外にね、はい、思いのほか、はい、面白かったっていう人多かったんよ。はい。もう、あんなヒヤヒヤするラジオでもね。心配感、不安感を、こう、与えてしまったっていうことです。いや、きっとね、これね、はい、ラジオの、まあ、マニアな人、はい、リスナーな人は、はい、きっとね、うまいラジオは多いけども、こんなにね、下手なラジオはね、聞いたことないと。だからね、それ見て普通はこう、うん、もっと頑張ろうとか悔しいとか。いや、頑張るよ、頑張るけど。こうね、だって、うん、ゴーさんはね。はいよ。下手な上に向上心がない。違う違う違う。それな、じゃあ、これも致命的だと思います。違う。ちょ、待て待て待て。それは違うぞ。皆様どう思います？いや、ちょっと待て。皆様本当にゴー様にもっと厳しくしていただいた方が、こう、我々のね、ためにもなるので、ね、ちょっと甘やかしてはいけないと思います。どんなに向上心の塊か知らないのね、俺が。だって、登録、ちゃんと聞いてさ、今日、はい、まあ、前回の、やつを生かそうと思って、はい、ちゃんとメモってきたよ。はい。ゆっくりと話すっていうことをね。めちゃめちゃ俺ね、慌ただしいように喋ってて。なるほど。メモにさ、はい、心の中で手を回すようにゆっくりと話すってちゃんと書いてきたから。なめらかーに、今、ちょうど多分いい感じで喋れてんじゃないかな。違う。だから、こう、鼻につくなーって思ってたんだよ、私。マジ？先週に比べて。まあ、そうか。鼻につく。まあまあ、そんなこともあると思うけど、そう。ちょっと聞いて。何ですか？はい。俺さ、金曜日、ライブやったの。はい。ほいで、ライブ打ち上げして終わって、はい、帰ってきて、そうやな、もう3時とかやったかな。はい。もう遅かったんやけど、夜中3時ぐらい。はい。ほいで、あ、そうやと思って、オールナイトニッポン聞こう思って、はい、聞いたんや。そしたら、ラブレターズさんがやってるでしょ？はい、金曜日やってらっしゃいますね。はい。うん。
ほいで、まあ、僕が聞いたのは多分3時半以降やったと思うねんけど、はい、ツイッターでね、はい、誰か僕に知らせてきてくれて、はい、今、さっきラブレターズさんが、はい、高松剛さんいじってましたよと。はい。うん。ラブレターズさんが。そう。はい。LF まで、今から来いと、走って来いと。ちょっと待てと。俺ライブ終わって、しかも家三軒茶屋ですよ、はい、私。三軒茶屋から有楽町まで走って来い。はい、どんだけ時間かかんねんと。結構いじってきてるの。そうなんですね。俺ね、腹立ってね、はい。これね、もうメール送ったろう思って。はい、今まで俺メールとか送ったことないけどね、はい、もう送ったろうと思って。自らですか？そう、番組宛てに、ラブアットマークを、そうですよ。あそう、ラブアットマーク。今ね、ピューって手振ったらね、興奮のあまり。ペン飛んでったけど。それが怒ってんの、俺は。そう。あのね、メッセージを送って、ラブレターズ宛てに。ラブアットマークってちょっと、ダサいな。ダサいな。言うたれ、言うたれ、言うたれ、言うたれ。ダサい。ダサいよ、よれみ。でね。メールでもどんな内容を、こう、送られたんですか？俺らのこと全然知らんからね。はい。前もさ、高松号誰やねんとかさ、はい、来るわけ。ダブル高松知らないよっていうようなね、はい、ことおっしゃってましたもんね。そうそうそう。だからさ、もう知らんのやったら、はい、じゃあ僕の7月16日発売の波乗り泥棒をかけていただこうじゃないかと。はい、あ、それで号さんをしていただこうと。そう、はい、それ一番早いなと思って、はい、そんなやいや言うんやったら、俺の曲かけてくれと、はい、お願いしますって送ったよ、はい。そしたらね、ものの5分ぐらいでね、はい、ほんまに呼んでくれたの。ああ、そのメールの方。そう、ラブレターズ。はい。えらいも来ましたよ、みたいな感じでね。はい。ほいで、もうこっちはね、よしよしかけてくれるだろうっていう感じでおったらね、はい、なんやろな、ラブレターズの二人はあれかな、器が小さいのかな。全然、どういうことですか？そうそう、全然かけてくれないの。うちではね、はい、一切かけませんと。はい、江口さんという方がなんかおられるんかな、はい、江口さんプロデュースじゃないと書けないとか言って、はいはい、結局よ、はい、書けてくれへんかったんや。ひどいですね。どう思うこれ。言いたい放題ですよ。いや、そうです。もう挨拶に来いっておっしゃってたんですってね。あ、そうそう、月曜日のやつら、うん、知らないけど、うん、挨拶にも来ないじゃないか。俺ね、そんなにこう、うん、挨拶ってこう、うんうん、よしよし、うん、おっしゃるのでしたら、うん、ラブレターズさんにね、来ていただくっていうのもね。そうやね。ね、ありですよね、今日。ええこと思いついた。5時までやってますし。そう、2時間やってるからね、ぜひ来てよ。2時間あれば、大体のところ、走ってこれると思うんですよね。あ、そうですよ、お二人。LF まで、走ってきてくださいよ。あ、いいや。LF じゃなくていいや。はい、僕あれや。二日後に、はい、その7月16日ね、はい、波乗り泥棒という曲で、はい、メジャーデビューするんですよ。はい、で、これね、いよいよですよ。そうですよ、はい、そうです。渋谷の丸井で16日、はい、デビュー記念ライブするんよ。おー、素敵ですね。そう。ね、夕方のね、はい、5時半と7時半に、はいはい。これね、ここにね、ラブレターズ来てもらおう。もうなんやったらステージ上がってもらって結構。それはちょっと、ラブレターズさんにとってメリットがあるんじゃないですか。ちょっともう、うちわとか作ってきていただくので。あ、いいね、いいね。でも俺はね、ラブ、そうね。アットマーク、高松ゴーって。それか、いつか俺たちがさ、二、はい、人で、はい、金曜日突撃するとか。どうだって急に。それはもうしんどいですね。そうしんどいか。来ていただきましょう。ちょっと挨拶に行くのはちょっと、やっぱり、はい。はい。いやね、そうやな。来ていただきましょう。そうそう。ね、5時までにね、ラブレターズさんはお越しいただけるのでしょうか。楽しみに。じゃあ、そろそろ行きましょう。高松ゴーと高松菜奈のオールナイトニッポンゼロ、2回目。イエーイ。改めまして、こんばんは、高松ゴーです。ごきげんよう、高松菜奈でございます。ここ東京は千代田区有楽町日本放送4階の第2スタジオから今宵も生放送でございます。よいしょ。いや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 、はい、さっきもねちょっと話しましたけどね、ラブレターズ、金曜日のラブレターズはね、僕はね、まだありますか？あ、まだ行くよ。これね、もう結構冒頭で話しましたよね。違うの、俺は怒ってんの。ねちっこいですわ。これはね、全面清掃だ。
金曜日のねオールナイトニッポンゼロってね全面戦争だ。でもね大丈夫、こっちにはね高松奈々というね秘密兵器がいるから全然大丈夫。郷さんそこ自分じゃないんですね。いや森だとなったら盾になってもらうよ。いやもう来ました、男性の殿方がですよ、うん、こんなことおっしゃいますね。ずっとそこは俺が守ってやるからみたいな。ああなるほどね。お前はここで待ってろみたいな感じじゃないんですか。俺これに関してはちゃうね。ごめん。あのね、全然頼りにして私は何も知らないですか、メールの件とか。あ、知らない、寝てましたから。いや私ツイッターでねお知らせしてくださったってフォロワーの方がおっしゃってましたけど、うん、私ツイッター一応1万人ぐらいフォロワーの方いらっしゃるんですけど、多いね、うん、誰一人通知してくれなかったですよ。いやもう寝てるんですよ私のフォロワーの皆さんは。もうお上品ですから。もうなるほど、はい、あなたのフォロワーはあれか、もう皆さんきっちりと睡眠をとってきっちりお勉強してっていうようなこう真面目タイプが多いので、もう親もそれ寝てるもんね、はい、あなたの。そうです、俺のおかんも来てんもんね絶対。これ聞いてるぞ。またあるんちゃうかで。で初めに言うとこ、今日ねあのねおかんおかんだけに言うけど、あの今日ないって電話。よかったね先週な。お母さんもかけてくるんじゃないですか。え何出たいっておっしゃって、あ、もはやこっちにかけてくる。楽しかったのかな。いやいや、まあそんなこんなで、じゃあさてラジオの前のあなたからメッセージを募集しています。今夜のテーマは先週に引き続き、今何やってますか。深夜3時喋ってます番組を。それ毎週こうやるつもりなのかもしれないですけども、うん、お滑りになられてますか。あ、出た。いやだからね、それ言えないよ。リスナーの皆さん考えてくださいよ、毎週それやられるんですよ。辛いですよ喋ってもん。深夜3時ですね。この番組を聞きながら皆様何をやっていらっしゃいますか。はいはい、今起きている理由、この他にも我々2人への質問、うん、お叱り、愚痴、クレーム、イチャモンにバリ雑言ですねなど何でも OK でございます。びっくりしました、急にひらがなだらけの台本から急にバリ雑言で出てきて、すごい難しいね。はい、さらにはみんな大好き大原桜子さんや桐生翔さん、への温かいメッセージもお待ちしております。メッセージはスタッフが責任を持ってお届けします。いやもう大原桜子さんいいんじゃない。もういいよね。いやでもさ、はい、これねあながしねびっくりしたのが、はい、大原桜子さんのね、はい、あのファンの皆さん、はい、引き続きね聞いてくれてる人いんのよ。嬉しいですね。だから、はい、このままねあやかってね、はい、大原桜子さんの名前出していこうというね、はい、あの案ですよ。いやらしいですよ私そういうのは言わない方が絶対いいよ。心のうちに秘めてくる。あ、そう、そういう作戦ですよ、はい。まあ、でもね、大原桜子さんへのメッセージ本当お待ちしておりますので、はい、受付伝承またアドレスの方はですね57@allnightnippon.com 数字の57@allnightnippon.com。 そして今宵もやります、何時何分何秒リクエスト。あなたがリクエスト曲を送りたい人とその人へのメッセージ、さらには何時何分にリクエスト曲をかけてほしいか、メッセージを書いて数字の57@allnightnippon.com までお送りください。お父様、お母様、彼氏、彼女までメッセージを添えてリクエスト曲をお願いいたします。この電波を利用していい恋しましょう。いや、たくさんの電車バトンをお待ちしております。いや、いい恋しましょうってね、あなた一番いい恋せんとダメですよね。恋の仕方がね、まだよくわからないですよ。そして高松豪と高松奈々のオールナイトニッポンゼロ、この番組は日本初のスマートフォン向け放送局の TV でもここ東京千代田区有楽町日本放送第二スタジオのライブ映像とともに同時生放送でお届けしています。の TV では火曜日の朝10時と土曜日の朝7時から再放送もお送りしております。スマホで見るオールナイトニッポンズ、ぜひの TV でお楽しみください。やっ、それではここで今日の1曲目を聴いていただくんですが、ここで大事な発表があります。何でしょう。先ほどもねちょろっと言いましたけれども、はい、あさって16日水曜日に発売される私高松豪、おめでとうございます。デビューシングルありがとう、はい、記念してイベントをやります。はい、言いましたっけね、さっき、はい、あさって16日水曜日、あの渋谷は公園通り入り口の
丸い1階の広場で、夕方の5時半と7時半の2階、そちらはパッとされるイベントなんですか、うん、あもうそれはパッとするよ、生演奏ライブしますから、5時半と7時半ね、これぜひ来てください。2回もあるんですね、うん、サイン会もあるしね、はい、写真も撮り放題、あら嬉しいです、ね、でも何やったら声かけてくれたら僕全然話しに行くから、はい、もうそんな感じで、ぜひ来てください。あそれは嬉しいですね、はい、でこれはねラブレターズの2人待ってるからね、よろしくお願いしますよ待ってるからまあでも俺さ、まあ、こんなん言うたけど、はい、ラブレターズのことに関して、はいはい、知らんから俺ラブレターズ、俺実際ね向こうも知らんけど俺も知らんわけよラブレターズ誰やねんって俺が言いたいやっけんな、だからでも俺はね奈々ちゃん聞いてよ、はい、俺はやっぱ彼と違う、何かって言ったら俺はね調べたのちゃんと、あラブレターズさんのことを、うん、ウィキペディアもさ、はい、見たし、はい、これで、まあ、大したことないやろと思って、はい、YouTube もさちょっと見てみようと思って見たよ、あネタの方を、そうそうそう、まあまああれやろと思って、はい、そしたらね思いのほかねガンダムのネタがあるんやけど、はい、めちゃくちゃ面白かった全然好きになっちゃったね、誰だろうって思ってだからもはやこんなん言うとうけど会いたいね挨拶させてください。キングオブコントもね決勝行かれてますね。そうそうそうね、もう全然知らんかってね。もう早くお会いしたいですもんね。そうそう。ぜひね、5時までにね来ていただけたらね。来てくれるかな。はい。うん。待ってる。嬉しいございます。本当に。やっていただきましょうよガンダムのネタ。あ、もうやってほしい。ここで。ガンダムのネタやってほしい、はい。俺あれ見たい。めっちゃ面白い、私も多分そのネタまだ拝見したことないので、しない、はい、ぜひここでね乗っていいよありますそうそうそう拝見してね、はい、お時刻は17分では、あさって水曜日7月16日発売デビューシングルですね、私の、皆様どうぞよろしくお願いします。高松豪で波乗り泥棒、この曲はゴーストライターはいません、正真正銘作詞作曲は高松豪、波乗り泥棒でした。というわけでね、たくさん伝承バトの方が届いております。鹿児島県19歳の方ですね、マッツンアットマーク青いリンゴ様、週始めの憂鬱な月曜日の唯一の楽しみです。今週も素敵な歌声、面白い投稿ありがとうございます。いや嬉しい、これからも楽しみにしています。わしてちょうだい、キルインショウさん、え、ちょ待って、またかいよ。またかい、まだ。オールナイトニッポンゼロ。生放送です。ただいま皆様からの伝書バトを募集しております。ご意見、ご感想、イチャモン、クレーム、お前ら誰まで、何でも OK。スタジオのプリンターがすべて印刷します。受付メールアドレスは、57@allnightnippon.com。数字の57@allnightnippon.com。待ってまーす。高松菜奈のオールナイトニッポンゼロ、うわこれちゃんと電話あプルプルプル、あっ切った切った、あなってるな、なんでですか、どうなってるって、いやちょっとちょっと私切りましたよ、ちょっと切れないですよ、ね、これは切れないのよ、これが切れない、よしいいねいいね、もうね高橋名人ぐらい出してる、いやちょっと、うん、私切ってるんですよ電話、前世紀のね高橋名人ぐらいこれ連打してるね、あ切れた、いやちょっと待って、この電話回線はどうなってるのいや面白いなぁ、いや今聞いてもらったのは先週のね、はい、最後の企画ですよ、はい、僕ら知らされてない X からの、はい、企画で、はい、じゃんけんで負けた方が、はい、親に電話すると、いう企画で、奈々ちゃんが、チョキをね、出して、はい、僕グー出して、奈々ちゃんが負けたの。で、この番組に出てることは私はお伝えしていなくて。親にね、まだ。はい。で、こんな夜中に。かけなきゃ。4時ね、40分ぐらいだったかな。いや、でも私今、あの時は、頭真っ白だったんですけども、うん、今聞いて、恥ずかしいですね。あのね。あんな、リアクション私が撮るんですね、この。うん、撮ってたね。上品で。常にこう冷静さを保ってるこの私があんなに取り乱しておりました。あの高松菜奈がね、恥ずかしいです。いやって言ったね、本当に、うん、もう一
回流す必要ありました？あれね。必要性を私は感じられなかったんですけど、これだって生放送なのになんでわざわざ先週の録音したの流すんですか？必要性ないと思いますけど。あれな、なかなか面白いからまた流すよ、きっとどこかで。いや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 、もう勘弁してください、もう。あとやっぱあの連打ね。もう高橋名人、前世紀の頃のやつやね。もう、一番面白かったわ、あれ。いや、もう思い出したくもないです、もう正直。あれさ、はい。でもかけたやんか、はい。あんたかけて、実際、親は着信とかその履歴の頃から。いや、それが、大変だったんですよ。あった。私、火曜日に、朝から9時から大学の授業行って、で、それで授業終わってお仕事行って、うん、で、その後、こう、夕方、お家に帰って、そしたらお母様、ね、聞いて、はい、私も言わなきゃなと思って、はい、電話して、ごめんなさいって言わなきゃなと思って、はい、なんかね、朝方によ、こんな朝早い時間によ、うん、電話がかかってきてて、うん、非通知で、何かね、あったのかと思うけど、かけ直すことができなくて困ってるのって言われて、親戚に何かあったんじゃないかって、こう、必死のもう剣幕で言われるんですよ。もう私もう申し訳なくて、こうなんかスタッフさんのいたずらでとか言えなくて。はいはいはい。だから結局、オールナイトニッポンゼロやってることまだ言えてないんですよ。まだ言うてないの。そこまで来て。いや、考えてみてくださいよ、もう。よし。言われるんですよ、いきなり。よしよし。じゃあ、電話。うん、いいよいいよ、もうあの、今からね、通知。いやいや、もう本当にそんな、やめてください。え、ダメ。まだ時間、ああ。いや、おふざけが過ぎました。あ、ダメ？はい。郷様、それはおふざけが過ぎ。なんでさ、あのさ、郷様のお母さんどうだったんですか？あ、おかん？はい。結局ね、あれじゃわからんリスナーもね、はい、きっと今日初めて聞く人もいるから、はい、説明すると。郷様のお母様にその後お電話をして。そうよ。俺じゃんけん買ったのにさ、なんか出へん買ったら、はい、買った方がかけなあかんっていうね、はい、どっちにしろね、って感じやけど、はい、もう結局かけることになってさ、僕が、ほいで、かけたら、スリーコール目ぐらいでおかん出てね。ガチャっと。早かったですね。早かったな。もじもじ言って、はい。で、まあその後ね、メールやり取りして、はい。でね、また庭さんにやられたわと。はい。庭さんってね、まあ X ですよ。はい。ややこしいですよ、X、あの人。ややこしいですよ。謎の X。そうですよ。これ番組でしょ、はい、ちょうどね、先週の1年前は、はい。松任谷由実さんね。はい。ユーミンさんがね、はい、直接おかんに電話かけたんですよ。それはもう、プライベートで。急にですか？急に。宮さんがね、かけろ言ってね、面白いからって言って。いや、びっくりしますね。お母さんもどんな反応されるの？おかんもテンパって。急に、もしもしユーミンですって言われても。そうやで。いや、いたずら電話だろって思いますよね。あ、でも声聞いてやっぱわかるやん。はい、着島、高松子、まあ、ゴーからやと思って出たら、はい、息子やと思ったら、ユーミンさんで、で、電話の向こうで、おかんがテンパってんに聞こえるやん。言ってんねんや。はい、ユーミンさんみたいな。ほいで、後日聞いたらね、はい、おしっこちびったらしい。ダラダラ。それは、50。どんなね、素敵なね、うん、こう、お話がね、ここから、こう、幕開けするのかなと思って、こう、言ってたんですけども、うん、お下品です。あ、出ました。いただきました。高松豪斗高松奈々のオールナイトニッポンゼロ。パッとしないミュージシャンと間もなくパッとする芸人がやっております。高松豪斗高松豪斗高松奈々のオールナイトニッポンゼロ。絶対言うな、これ。なんでも事実じゃないですか。うるさい。俺もさ、もうちょっとでパッとするようになるから。はいはい、では、ここでおはがきをご紹介させていただきたいと思います。なるんだから。ね、おはがきですよ。あ、はい。これメールじゃなくて本物ハガキやね。はい。オールナイトニッポンゼロ高松号高松七係音中。すごい。神奈川県藤沢市のですね、うん、山のアナアナアナ様よりいただきました。はい、すごい達筆です。前略クラシック万歳。おい。本日早朝7月8日午前3時から5時、うん、75歳の老体に鞭打って、郷さんと奈々さんの番組を聞きました。久しぶりに、二人のパーソナリティに感動し、手紙を書きました。おぉ、ね、嬉しいですね。おぉ、嬉しい、ね。郷さんの声の素晴らしさ、いい声してますね。ありがとうございます。いや、嬉しい。お母さんの声を良くして、DNA ですか？
おかんの声もか。ナナさんの経歴も結構すごくて育ちの良さも感じられ、これからの二人の番組楽しみにしています。いや嬉しいね。そうそう、クラシック最高です。あの時間にあの曲もうたまりません。かっこその後寝てしまい芝の女王の入場もう一度次回紹介してくれませんか。もういい。やはりヘンデルですね。もういいよ。非常にこう嬉しいこうおはぎなんですけども、芝、ね、の女王の入場の時点で寝てしまったってことは、うん、だいぶ序盤で寝てますね、この方。だいぶ。でもね、無知打ってくれたんでしょ、この人。ありがたい、ね。そうですね。でも75歳の方。でも本当にいろんな方が聞いてくださってるんですね。あとびっくりしたのが、これ、はい、リアルハガキやね。そうなんですよ。はい、今までね、はい、読ませていただいたのは、だいたいね、メールがほとんどですけども。うん、達筆ですね。でもこうやって昔ながらの感じやっぱ嬉しいね。うん、はい、そうです。なるほど。はい、それでは全国300万人のヘンデルファンの皆様、お待たせいたしました。待ってないよ。300万人もおんのかいな、ほんで。これ、あの、原稿に書いてあるんですけども、全国300万人ってこんな少ないわけないと思うんですけど。え、もう無礼ですわ。多いでしょ。はい、ヘンデルファンの皆様。大変長らくお待たせいたしました。ヘンデルカモーン。時刻は3時34分。今宵も皆様が知りたいヘンデル様についてお話しさせていただきます。あ、もう先週散々言ったでしょ、あなた。これもういいでしょ。黙らっしゃい。ヘンデル様は我が日本でもファンの多い方です。日本ヘンデル協会という格式のある団体があるほど大人気の音楽家です。ヘンデル様が生まれたのは1685年2月23日。現在ご存命でしたら329歳。同期の音楽家には女性にだらしないバッハもいます。生まれはサッカーワールドカップで優勝したドイツ。はい、ヘンデル様もバッハ様もそうなんです。ヘンデル様のお父様は音楽の道に進むことを猛反対されました。しかしお母様は音楽に寛大で、お父様に内緒で屋根裏部屋へそっとチェンバロを運んで練習させてくださいました。その後ヘンデル様はお父様の十分な賛同が得られないまま音楽家への道へと進まれました。そうなんですよ。いやー、興味ないね。いやいや。え、無礼ですわよ。だって今どうしてゴーさんミュージシャンとして生きてられるか、ヘンデル様のおかげでしょ。そう言われたらそうなのか、はい、確かに音楽というね。いや、ダメですよ。今までこうやって歴史を作ってくださった方に興味ないですって。いやね、申し訳ないけどね。言えます、それ。300歳のヘンデル様が現れて興味ないですって。歳、これどうでもええもん、こんな興味ないですって言えます、329歳の大先輩に向かって。いや、言うでしょ、これね。ラブレターズも言うでしょ、きっと。この方には、いや、無礼ですわ、ちょっと。あ、そうだってね、皆さんどう思われます。いや、皆さんも同じ意見でしょ。ヘンデルじゃなく違うやつかけろって。いやいや、いや、これ僕も思ってるもん。いやいや、ヘンデルファンのね、皆様。うん、こうやっておはがきもいただきましたし。これはありがたいよ。はい。これは非常にありがたい。最高ですって、うん。いただきましたよ。うん、これはありがたい。でもこの人序盤で寝てるからね。ということはね、寝てる人たくさんいるから。はい、では寝させない名曲を。寝させない名曲行くのか、本日も。はい、今宵も一曲、ご紹介したいと思います。この女は行くぞ。ヘンデルで水上の音楽。はい、来た。まるで水上の上を踊っているようでございます。いかがでしょうか。皆さん寝てないですか。え、起きてくださいね。たくさん、はい、たくさん伝書バトの方をいただいております。起きた。ラジオネーム、はい、星どくろ様、静岡県の方ですね。自分はトラックドライバーの仕事をしていて、今はサービスエリアで休憩しております。最後まで気合で乗り切りましょう。休憩にぴったりの曲ですわ。いやー、違うでしょ。寝るのにぴったりでしょ。安らぎますよ。ドライバーさん大丈夫ですか。この曲聴いて本当で居眠り運転とか気をつけてほしいな。いやいや、もう心がね、穏やかになって安全運転ができますよ。これもう一枚来てますよ。あ、はい、はいはい。
鹿児島県ですね。ラジオネームマッツンアットマーク青いリンゴさん。ナナさんがヘンデルの話をした途端睡魔が襲ってくるのはなぜでしょうか。さておやすみなさい。ほら来た。ほら寝ようや。俺聞いてほしいのに。いやいや今から寝ようや。ゴー様ん、こんな意見も来ております。ほいほい、どうぞ。ラジオネーム杉田智和と松井ジュリナのオールナイトニッポンさんからいただいております。おいおい、おい、ゴーの方の高松、うん、はい、なんだい、お前何言ってんだよ。おいおい、俺らは、うん、ヘンデル聞きたいからこのラジオ聞いてんだろ。このラジオの 90% はヘンデルで持ってんだろ。おいおい、何を言ってんだ、全く。いやもうそういう人はね、これがねリスナーの声ですよ。いやもうそういう人はね、皆様の違うよ、専用チャンネル聞きなさいよ、クラシックのよ。あるでしょうよ。どんどんお待ちしております。高松5、高松7、オールナイトニッポンゼロ、生放送です。ただいま皆様からの電書バトを募集しております。ご意見、ご感想、イチャモン、クレーム、お前ら誰まで何でも OK。 スタジオのプリンターが全て印刷します。受付メールアドレスは57@allnightnippon.com、 数字の57@allnightnippon.com。 待ってます。東京は千代田区有楽町日本放送第2スタジオから全国に向けて生放送。スタジオの模様が生で見たい方、日本初のスマートフォン向け放送局 NOTTV からアクセスしてみてください。カメラ3台、あれやこれや丸見えです。いや、お下品。高松豪と高松奈々のオールナイトニッポンゼロ。デビュー前のミュージシャンと芸歴2年目の芸人がやっております、高松豪と高松奈々のオールナイトニッポンゼロ。いや、ね、どんどん参りたいと思います。豪様はですね、ほいほい、今週の水曜日にメジャーデビューされますが、うん、ありがとうございます。ユーミンさんの他にも可愛がってくださってる大物芸能人の方がなんかいらっしゃるとか、そうなのよ、伺ったんですけども、どなたですか。笑福亭鶴瓶師匠でございます。またまた、ご冗談を、ラジオだからってね、そういうことをね、言いたがるんですもん。いや、こっち合うのよ。ほんまにそうなんよ。ほんとなんですか。うん、もう鶴瓶さんなんですよ。よくしてもらってんのよ。はい、うん、では、今宵は、笑福亭鶴瓶師匠と、パッとしない、ミュージシャンとの出会いをご紹介いたします。もういいよ。うん、それで行こう。笑福亭鶴瓶師匠と高松豪様。二人の出会いは、ここ、日本放送の6階スタジオ前、うん。日本放送へお仕事で来ていた鶴瓶師匠と、たまたま遊びに来ていた郷様との出会いをセッティングしたのは、ある、ラジオディレクターでした。たまたま遊びに来てたってね。はい。俺もラジオ出演あったんやけどな。今度ね、私にヘンデルをね、ご紹介していただけないですかね。そんなにコネがあるなら。死んでるでしょ。いや。またね、そういう余計なことをおっしゃる。ヘンデル、死んでる。いや、本当に無礼ですわよ。無礼ですし、なんでしょう。お滑りになられてますというか。面白。自分の、ご冗談です。こんな爆笑されない。なんなんですか。紹介してくださいよ。はい。僕と。それでは、はい、BGM カモーン。またかやこれ。またヘンデルか。好きやな。黙らっしゃい。はい。関西出身なのに喋りがいまいちな豪様にとって笑福亭鶴瓶師匠は。それは先生ね。憧れの存在。そうですよ。二人は同じ関西の出身で、うん、音楽が好きということもあり意気投合、はい、その鶴瓶師匠のラジオにデビュー前の郷様は急遽ゲストとして出演することになりました。そうなんです。これすごいことじゃないですか。なかなかね、お会いしたくてもお会いできない方じゃないですか。いや、ほんまそうなんです。ラジオ出演後、うん、鶴瓶師匠は高松郷様に、はい、鶴瓶話あるから見においでと優しい一言。しかしその時大ファンだった郷様は、うん、なんとすでにそのチケットを購入していたのでした。そうなの、そう
うなの。そのことを鶴瓶師匠に言うと、ほんまかいな、金返すわとジョー君。そこから笑福亭鶴瓶師匠と高松豪様の関係が始まった。いや、落語会を見に行った後、鶴瓶師匠から飯行こうかと誘われる豪様、パッとしなかったこの男の火が少しずつだが光り始めた。これ本当なんですか？これね、ほんまなんですよ。ほんまこれね、豪様って本当にこう恵まれてますね。いやいや、ほんま恵まれてるなと思うよ、はい、これね、やらせとかさ、はい、そういうふうに思う人いると思うよ、さすがに。やけど、はい、ほんまに全てが偶然という名の必然っていう感じで繋がっていっててね、はい、これ偶然という名の必然。うん、そうそう。まあ、聞かなかったことにします。いや、いいよ、うん。これ、はい、そうで、で、これ実際ね、こう、はい、まあ、鶴瓶さんのことずっと大好きやったんですよ、はいはい、僕。はい、これでこの X ですよね、はい、ラジオに出てくる X、はい、X がこう引き合わせてくれて。いや、 X ってすごい方だったんですね。すごい方なんだよね、はい、これ鶴瓶さん、はい、何やあれやこれや言う間に、はい、まあ、鶴瓶話、まあ、見に行ったんですけど、はい、4月22日にやったんですけど、はいはい、それね、ほんまね、たまたま3月に俺好きやから個人的にチケット買ってたんよ、はい、すごいですね。すごいね、そんなチケットを買うほど大好きな芸能界のね、うん、大師匠にこうお会いできるなんて、うん、ご飯も連れて行っていただけるなんて。そう、いや、ところで、でもあなた知ってんのかい、はい、またもやごめん聞くけど、すごい有名な方やけどね、ほんま知らんやん。あんまり詳しくはわからない。私寄席でね、おい、寄席でちょっと勉強になると思って、うん、こう、まあ、社会勉強のためですよ、うん、おバイトをしてたんですよ。おバイト、おバイトをしてたんですよ。寄せで、はい、どこ寄せで、横浜にぎわい座っていうところで。あ、横浜ね、はい、そこでもうチラシ組むのとかをやってたんですけども、もう落語家さん、大体こう若手の方とかは、うん、A4 のチラシにもうモノクロで、うん、これこう入れてくださいって言って、挟んでくださいって言って、うん、こう自ら持ってこられるんですけど、うん、そこで鶴瓶さんのチラシを見たんですけども、うん、もう楽屋口にドンと段ボール3歩ぐらい送られてきて、なんだこの方はと思って、うん、持ってて開けたら、うん、カラーの分厚い、見たこともないような、なんか高級紙、三つ折りでもう、はいはい、挟みにくいこと、挟みにくいことっていう、よく言うじゃないか、君は。そういう記憶がありますね。悪口かい？いや、もう挟みにくかったんですよ、もう。もう、バイトのね、間でもう、なんこれは挟みにくいわね、って。いや、でもね、ね、はい、そんだけやっぱすごいってことなんですよ、鶴瓶さん、ね、情報が。このね、はい、オールナイトニッポン、これ先週7月7日始まったでしょ、はい、その2日前にも、鶴瓶さん落語会をね、はい、新宿でやってて、はい、で、それ、またお邪魔したよ、俺、はい。そう、ほいで、そう、実はオールナイトのこととかね、ご報告とかね。そう、しようと思って、はい、で、落語が終わった後、はい、楽屋行って、はい、実はオールナイトニッポン決まったんですよ、ちゅうてね。直接ですか。直接。それでお言葉、ありがたいお言葉もらってね。はい、じゃあもう、すべての出来事に感謝しろと、はい。で、スタッフの人みんなに感謝して頑張れと。はい、そんなオールナイトニッポンなんか普通じゃ決まらんのと。はい、だって、デビューしないからね、俺。そうですよね、私もそれ。本当ありがたいです、はい。そういうような言葉をいただいたから、はい、ラブレターズがどんだけ俺らの文句言ってこようが、僕らには鶴瓶さんついてるから。いや、ほんと鶴瓶さん、そういうつもりないと思います。もう、これこそ無礼ですよ。でもね、すごいですね。すごい。ユーミンさんといい、鶴瓶師匠といい。ね、ありがたい。ほんと感謝してる。ね、郷様のね、うん、お人柄なんですかね。ね、まあ、鶴瓶さん、ほんとね、これからも、末永くよろしくお願いします。高松菜々のオールナイトニッポンゼロ。あ、メール来てます。北海道、ラジオネームそのまんま南さん、
ナナさん、ヘンデル素晴らしいです。クラシック最高です。僕の汚い心がヘンデル様のおかげで綺麗になっていくのがわかります。リクエスト曲、広瀬良子、マジで恋する5秒前。いや、ちょっとお待ちくださいよ。そこはヘンデルの何が来るかなって思って。もういいぞ。もう今すごい楽しみにしてたんですよ。いや、いいぞ、いいぞ、いいぞ。いやー、なんか、そのまんま南、いいぞ。裏切られた気分ですわ。何ですかね。もう一枚ね。はい、こちらですね、埼玉県の、はい、ラジオネーム、パンツどっこいしょ様からです。現在、私は病院の夜勤の仮眠時間で布団の中にいます。今日は寝てしまうと寝坊しそうなので、寝ないでいようと思ったのですが、オールナイトニッポンを聞いてたら、見事眠くなりました。おやすみなさい。ほらみ。ほらみに言ったでしょ。寝ちゃうよ、そら。心がね、清らかになるんですよ。落ち着きますし。わかるけどね。眠くなるほど邪念がなくなるってことですよ。だってね、このね、3時4時にね、はい、クラシックってやっぱ眠なるわ。朝やったらええけど。いやでも悩み事とか、ね、なくなってこう清らかな気持ちに、うん、はい、なるじゃないですか。うん、まあ、ね、はい、うん。続いての伝書バトはですね、はい、ラジオネーム、インテリスタ様より、うん、ゴーさんが、ヘンデル、死んでる、と言った後、部屋の温度が、3度下がりました。夏にはぴったりやね。いや。ああ、よかったよかった。そんな捉え方します？エコやん、こんなもん。いや、よくでも3度で済みましたね。おい。もっとか。私、体感だともう、15度ぐらい下がりました、ね。はい、時刻は間もなく4時でございます。そんな寒かったか？はい。さて、高松豪と高松菜奈のオールナイトニッポンゼロ。この後も日本放送とノッ TV でお楽しみください。それではここで一曲、オールナイトニッポンゼロ火曜日担当、チコノーリパブリックさんのセカンドアルバムより、No Way!神戸市出身高松豪です。神奈川県横浜市出身高松菜奈でございます。神戸に横浜にベイシティコンビやね。そうざますそうざます。高松豪と高松菜奈のオールナイトニッポンゼロ生放送でございます。時刻は4時を回りました。高松菜奈でございます。高松豪です。ここで伝書バトの方をご紹介したいと思います。現代人の方からいただきました。今週のお稽古が相当ハードらしいと聞き、今合気道の稽古をしながら聞いております。合気道すごいですね。今しながらすごいね。船こぎ技でいいんですかね。で腰ばかり鍛えられております。腰ばかり、いや合気道の稽古この時間にですか。この時間に4時にやらなくてもいいんじゃないですか。この人普段何してる人なのね。現代人さん、え、これどうなんですかね、この時間に運動するのって。どっか逆、効率的なんですかね。全然体にいいのか悪いのかわからへんね。もうこの時間に起きてんのかな、そもそも。夜更かし、夜更かしじゃないんですね。ではなくて、もしかして10時ぐらいに寝て3時ぐらいに起きる生活をされてるかもしれない。そういう人かもしれへんね。ちょっとわからへんけど。いやー、さて4時頭にお送りする企画はこちら。お嬢様の定義。また来た。もうこれ定番やな。わかったわかった。もういいよ、これでいこう。はい、内容の方、郷さんご紹介ください。フェリス女学院出身でテレビは NHK のニュースしか見ていなかったという奈々ちゃんに正しい お嬢様の言葉や、作法を教えてもらうコーナーです。はい、来ましたね。お嬢様言葉に変換しますわ。すっかり飛んじゃったけどね、俺今さっき。はい、びっくりしました。あ、じゃあ、あれやね、夏休みの過ごし方。夏休み、うん、これお嬢様そどういう過ごし方すんのかっていう。まあ、そうですね、一般的なお嬢様は、うん、まあ、軽井沢の別荘で、うん、ハイキングとかですかね。家族で。絶対せえへんな、そういうの。え、それほんまにしてたの、そういうのって。私はでもすごい反抗
敵だったんですよ。はい。だから一人で、まあ、国際連合の、こう、大使をやっていて、国際連合の大使？ジュネーブに行ったりしてました。何それ？平和大使っていうのがあるんですよ、高校生の。それをやって、日本大使館に行って、晩餐会に出席したりだとか。マジで、もうやっぱ全然あれやね。はい、反抗してですよ、本当、家族と一緒にいるのちょっと嫌だったんで、だったらジュネーブに一週間行く方がいいかなと思って。え、これ、ごめん。ジュネーブってどこ？ごめん、わからへん。スイスです。スイスです。スイス行ってたん？教養がないですわね。うわぁ、ごめん。ほんまにあなたとは逆やから、だって俺あれやで、はい、勉強しなさすぎて、はい、高校の時でも小学校の時のノートあったもん。え？小学校の時のノートを使ってた。小学校の時の授業内容が分かんないってことですか？違う。ノートを使い切ってなかった。パッとされませんね。おまもういろんな面においてパッとされませんね。まあ、勉強は、ね、本当に傷つかないでください。勉強はことに関してはもうほんまよう分からへんからね。まあでもちょっと読んでいい？はい。なんかちょっとやっていい？あれ、まあもう夏で海とか行くやんか、はい、まあ行く人はさ。まあそうですね。これはさ、お嬢様も、はい、海行くときにさ、はい、どういう水着を着んの？そのハイレグとかなの？何なの？お下品な質問ですよ。水着。もお腹とかはこう見せたくないですし、やっぱり露出は控えるべきだと思うので。うん、私はもう、こう、お腹も隠しますし、もう足は膝ぐらいまで、こう、あるような。全然セクシーじゃないね。はい、セクシー、泳ぐことが目的ですから、セクシーかどうか目的じゃないですよ。なんかアマちゃんみたいな、そういう格好なの。アマちゃんって、まあでもまあそのくらい見せないですよね。はい。マジか。そんな感じ。の、水着とか俺見たことないけど、売ってんのどっかで。いや、それはね、いっぱいありますよ。いや、だから本当に、なんかこの芸能界入ってですか、ギャップを感じてることが、まず今の水着の話じゃないですけども、いっぱいあるんですよね、私。例えば何？私、こう、毛をね、はい。あなたね、おもむろに腕ポン出したけど、めちゃめちゃ毛生えてるやん。そうなんですよ。そう。ちょっと俺今、ちょっと初めて見たけど、はい、衝撃的やん。腕毛ボーボーやん。いや、そうなんですよ。ね、そんなおかしいですか？笑いすぎですよ。そうだよね。いや、だから全然これ普通だと思ってたんですよ。これやばいぞ。ノッTV モザイクかけた方がええぞ、これ。いや、これした方がええって。いやいや、これテレビ出てますから、私。いや、本当にこれ、普通だと思ってたんですよ。なんか女子校でしたし、それでこうまあこう芸歴1年目でエンタの神様に出させていただけるってことになって、すごいね、で打ち合わせに行くことになったんですね、でマネージャーも横に一緒にいて、小林セバスチャンですね、はい、小林セバスチャン、小林セバスチャン、あの方小林セバスチャン、はい、小林セバスチャンです、はい。今日も来ておりますが、小林セバスチャンと一緒に打ち合わせに行ったんですよ。で、私若手なのに結構、いや自分こういうネタやりたいですとか、ほいほい、ディレクターさんの前で結構自分のこうこだわりというか投げかけて、で楽屋から出てきた時に小林セバスチャンが、高松あれはなかったぞと、いつもねすごい優しいんですよ、優しいよ、ものすごい怒って、うわーって、やっぱり若手だからこういうのって、はいはいって言わなきゃいけないのかなと思ってた。さっきからチラチラ見える腕毛なんとかしろよって。もう尋常じゃないぐらい怒られます。いや、それね、怒ると思う。いや、テレビに出る人の腕じゃないもん。いや、また小林セバスチャンみたいなこと言って、本当に。いや、ほんま。いや、本当に言うんですよ。あんちょ、だって優しいよ。今日も差し入れで桜もくれたんで。そのあんな優しいセバスチャンがいで、怒るぐらいの腕毛してる。本当に怒る。これはすごい。え、これ、じゃあ、腕毛ってことはね、足とかももうそのまま放置してんの？はい。ちょっとやめて。これじゃあ、今ね、おもむろにね、はい、僕にね、彼女は脇を見せたんだけどね。今日半袖ですからね。あのね、これね、皆さんね、いいですか？
脇毛ボーボーでしたよ。これあかんやろ。問題ないですよ。さっきもね、小林セバスチャンの前なんとなく腕を上げたらもう鼻毛ボーボーにして街歩いてんのと一緒だからなっつって。いやね、これね、多分ね、中国の多分田舎の方の人ぐらいな感じやろうね、あんた。どうなんですかね。衝撃的やったな。じゃあこんな感じで、はい、奈々ちゃんに教えてほしいお嬢様の、言葉とかどんどんね送ってください。はい、お待ちしております。あ、今日ももう来てます。あ、いいですか。でございますか。ラジオネームよっきゅんさん、へいこいたはお嬢様用語だと何と言うんですか。ま、天使のつぶやきが聞こえましたわ。なんやそら、なんやそら。まだまだ来てます、まだ言っていいですか。はい、宮城県、ラジオネームブルースドライバーさんから、早く失せろこのゴミ虫が。追い飛ばしてくださいこのおゴミ虫様が。おゴミ虫、おゴミ虫、おつけただけか。それちょっと今なんか今ちょっとなんかちょっとなんかあの何か文句でもございます。ちょっとなんかあの力あんま発揮できてないです。あ、もう一個はい、続きましてね、あの同じ方ですよ、はい、ブルースドライバーさん、はい、別にあんたのことなんか何とも思ってないんだからね。別にそなたみたいな庶民お父様が許すわけないですわ。もうこんな感じでどんどん送ってきてもらいましょうか。はい。受付電書バトアドレスは57@allnightnippon.com、 数字の57@allnightnippon.com。 たくさんの電書バトお待ちしております。お、早速ね、その電書バトが来ましたから、はい、お読みしましょうか。はい、東京都、ラジオネーム免蔵一国、免蔵一国でメゾン一国か。メゾン一国、405号さん。はい。うわ、ナナちゃん。腕毛すごすぎるな。オラウータンじゃん。なんか、でも逆に親近感湧いたわ。いや、オラウータンって例えはね、いかがなものかと。ヨークシャテリアとか。いやこう、いろいろあると思うんですけどね。いや、これね、この人もね、はい、近くで見てないでしょ。もう一回見たいんですか。いやいや、ボーボーやから。ノッティービーでこれ絶対映したらあかんやつ。これ年から年中。いや、そうですよ。でも本当に小林セバスチャンが本当にもう口うるさいんで、うん、だから私実は制服も、お衣装の制服も、うん、夏服を用意してないんですよ。いや、もうあんた脱毛しいやん。どこも見せないようにしてるんですよ。いや、それはちょっと怖いですわ。あれあれあれでしょ、今度この番組でさ、脱毛式して、ノット TV で、あ、ノット TV で届けるっていう。いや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 、ちょっと、それは、だったらちょっと降りるかもしれない。それは困る。それは困る。面白いな。まあ、じゃあ、そうですね。それでは。はい、本当にね、郷様ね。ちょっと行きましょう。私気になってるんですけど。行きましょう、行きましょう。本当に郷さんって、うん、ミュージシャンなんですか。ミュージシャンですよ、私は。ねえ、ゴー様の曲、うん、ぜひ、聴かせてください。ああ、行きましょう。今週水曜日発売のデビューシングルより、これから聴いていただく夏の終わりに、これは、誰がゴーストライター？だからね、さっきも言ったけどね、これはね、完全に高松ゴーが作詞作曲しておりますよ。なんとかゴーチさんじゃないですか。いや、違う違う。全然違う。同じゴーですし。じゃあ聞いてください、高松号で夏の終わりに。高松号、高松奈々オールナイトニッポンゼロ生放送です。ただいま皆様からの電書バトを募集しております。ご意見、ご感想、イチャモン、クレーム、お前ら誰？まで、何でも OK。スタジオのプリンターがすべて印刷します。受付メールアドレスは、57@allnightnippon.com、数字の57@allnightnippon.com。待ってまーす！
高松強盗高松奈々のオールナイトニッポンゼロ企画X。企画 X とはディレクター X が新人で無名の我々2人が必ず答えなければならないという下品極まりないコーナーです。何をやってらっしゃったんですか。いやこれ来たなあ。ちなみにさ、はい、このさ曲知ってる。いや歌ってる人なんか激しいですね。そんなにな何かあったんですかこれX これ X だけにね、はい、X ジャパン X ですねこれ。なんか悲しい悪魔に襲われたってそういうなんか悪魔に襲われたそういうしかし今夜はこれ何が来んのかな X から。この間ね、あ来た来た先週電話お電話もう来た怖いわ。あーまた怖いこんなにますよ。先週もうちょっとちゃんとした封筒に入ったのに封筒企画 X うわ怖いなーこれなんなの。番組ディレクターの X です。でも庭でいいんじゃないですかなあ庭でいいやんね。聴衆者の皆さんも企画 X が楽しみでしょうがないらしいぞ。そうかそうか。さて二人の高松しかしじゃんけんしてください。出たもう鈴木やな。じゃんけん負けた方今すぐパン買ってきて。マジで。いやパンな、なんなんすかこれ買ってきてもう中学生ちゃうねんから。いや、嫌ですよ。これほんまにパン買いに行くんすか。いや、私ほんとに嫌です。じゃあ、じゃあ行こう。じゃあ行くで。え、もうだって。それやだろ、もう。最初はグーね。最初はグー。じゃんけんほい。あいこで、あいこでしょ。はい、おー、またあいこ。あいこでしょ。おー、あいこでしょ。あいこでほい。うわーもう、あんねん。私がグーで、ゴー様がチョキを出されました。ということはむちゃくちゃめんどくさいやん。え、ほんまに行くんすか。パン買ってきてください。何もう定番のあれか焼きそばパンかメロンパンにしてください。なんでやねん。え、ほんまに行くんすか今じゃあ行ってくるわ。これほんまに行くん。じゃあ乗っ。これただ私気づいたんですけども。一人じゃあ回してな。じゃあ皆さん行きますよ、私。いや、行ってらっしゃい。行ってくるからね。伊豪様が今こう、ブースを出られて、パンを、買いに行かれるという前代未聞の、事態でございますが。ただね、これね、私、じゃんけんに勝って、こう、喜んでおりましたが、これね、勝った方が地獄ですよ。たった今私気づきました。一人で喋らなければならないんです、これ。これね、どれだけね、こう、相手がいること。いくらね、パッとされない豪様であっても、目の前にいらっしゃるだけでどれだけ救われるかということに今、気づきました。ありがたいですね。電書バトの方、来ております。何時何分何秒リクエストです。ありがとうございます。ラジオネーム、怒りのアフニャンさんよりいただきました。先月、彼女に振られました。先月ってつい最近です。3年間付き合っていたのに突然、三年も?あ、理由は別の男です。どうやら俺以外の男ともこっそり付き合っていたようです。ひどいですね。こんなこと本当にあるんですね。私これ、こういうのって映画とかそういう、こう、盛り上げるための話だと思ってます。怒りのアフニャン、あ、だから怒ってるんですかね。いや、でも、これはひどいです。俺を裏切った彼女に、この曲を送りたいです。ジューダスプリーストのペインキラー。ちょ、ゴー様あれ?ああ!ゴー様聞こえてる?ちょっと遅いですわよ。いやいや、コンビニどこあんねんこれ。しかし。いやいや、早く買ってきてくださいよ。ちょ、これ繋がってんのかこれ。はい。ごきげんよう。あった。コンビニあった。これ。メロンパン買ってきてください。いや、走ってるからね、これ。今、X から200円もらったでしょ?おう、200円これもらって。お待ちしておりますわ。いや、今ちょっと店入るで。入るで。今
ておりますあ、着いた着いた。あ、すいません。なんじゃない、メロンパンでいいんか。はい、メロンパン。買ってきてくださいまし。じゃあ、香り広がるメロンパンって書いてあるわ。これ行くわ。はい。すいません。ゴーさん、もうよろしくってよ。これ、ください。あ、ゴー様、電書バトが今、来ました。はい。山形県ラジオネームベネットは静かに暮らしたいさんから来ました、はい、ゴーさん、はい、俺にソーセージパンをお願いします。ゴー様、ね、聞こえましたか。もう一回もう一回。あ、ありがとうございます。ゴーさん、いや今お会計でお釣りもらったんや。はい、何を買われたんですか。メロンパン、香り広がるメロンパン。ゴー様、もう一度、電書バト読みますね。はい。ゴーさん、俺に、ソーセージパンをお願いします。はい、ソーセージパンに変更してくださらない。お前、もう買ったぞ。お待ちしておりますわ。これ買えたらええのか、ほんまに。はい、というわけで、先ほどごめんなさい、ちょっと。おい、むちゃくちゃやな、おい。はい、ゴー様のお電話の前に、何時何分何秒リクエスト、途中まで読ませていただきましたが、おい、彼女に、はい、ちょっとおだまり。はい、おだまりって恐ろしい。俺を裏切った彼女にこの曲を送りたいと、リクエストが来ました。続きです。4時20分にかけてください。その時間車の中にいるので大声でシャウトします。大変申し訳ないのですが、ゴー様のせいですね。4時27分に、なってしまいました。時間はね、ちょっと過ぎてしまいましたが、このリクエストにお答えしましょう。ジューダスプリーストのペインキラーです。高松豪斗、高松奈々のオールナイトニッポンゼロ。一部のマニア様には大人気、高松豪と高松奈々のオールナイトニッポンゼロ。豪様、お疲れ様です。帰ってきたよ、今。豪様ね、戻られました。おい、メロンパンを買ってきたぞ、おい。食べなさいよ、あなた。メロンパン？いや。何故メロンパンなんですか？いや、違うよ。ちょっと、私たちは、リスナーの方を第一にやってるんですよ。いや、聞いて。豪さん、俺にソーセージパンをお願いしますと。いや、違う違う。あれ ね、タイミングがね、暮らしたいさんから来てるんですよ。リスナーの方の要望に答えないんですか。ね、この方のタイミングが悪いの。言い訳を聞きましょう。うん、僕がね、店着いて、ほいでコンビニ入りましたよ。ほんで電話してましたよ。はい、ほんでメロンパン取りました。はい、このね、何ですか、香り広がるメロンパンですよ。はい、セブンイレブンですよ。はい、ほいで、買いました。で、出ました。はい、出て、すぐ、なんか、あなたが何？ソーセージパンやなんやと、おっしゃりましたよね。はい、そんなもんもう買った後にね、帰られへんしね。で、いやでも、うん。X さんから200円は渡されたわけですよね。俺、走ったよね。香り広がるメロンパン100円ですよ。108円ね。いや、ほんで、あと92円で、ソーセージパン。買えんから買えん。100円以上かかるから。ゴーさんはリスナーの方はそういうふうに思ってるらしいですわよ。いや、ほいでな。皆さんどう思われますか？ちゃうね、はい、パスをね、持たずに飛び出したから、メロンパン買って戻ってくれやんか。下に警備員さんがいらっしゃるんですよ。警備員いるやろ、はい、俺止められてさ、入るとき。パス見してくれって。で、パスないって言ったら。パスが必要なのって、スタッフさんだけですよね。出演者の方って大体顔パスですよね。私、止められたことないですよ。いや、もう完全に止められてさ、不審者と思われてさ、で、名前書いてくださいと。いや今、オールナイトニッポンゼロをやってる高松豪ですって、はい。いや、ダメですって言われて。書いてくれて、もう俺書いて、時間もったいないなと思って、これで書いたよ。書いて、よっしゃ行こうと思って行くんやけど、はいはい、俺ここのブースがさ、何階にあるか全然知らんからさ、はい、何階やったかと。はい、打ち合わせする場所は、はい、まあ9階でしょ、はい、で、9階じゃないなってこと分かって、で、まず7階押して、はい、7階やったんちゃうかな、はい、私たち、毎回読んでるじゃないですか、ここ有楽町。そう、でも、全然もうパニックっちゃって、はい、で7階行って全然違うくて、で、次8階、8階で降りたけど違うかってって。はいはい、で、次4回、はい、やっとついて、はい、もうあたふたよ。なんなのこの企画。パン買わされに行って。ゴーさんのね、汗が尋常じゃないんですよ。いや、走ったもん。めっちゃ熱いもん。びっくりするわ。はい、続いてはこちらのコーナーでございます。もう行くの？1万日を祝おう。
皆様、ヘンデルか、お誕生日という記念日はよくお聞きでしょうが、我が番組ではもう一つのお記念日を設定させていただきますよ。この世に生を受けてから1万日目は27歳の時に訪れます。2万日目は54歳、3万日目は82歳、日本人の平均寿命は82歳、約3万日と言われております。一生に一度しか訪れることのない大切な記念日をお祝いするコーナーです。お祝いしたいけどね、僕もう汗だくやからね、もうこれ話すのも大変やわ、まあ、話すけどね。さて本日7月15日に2万日を迎えたのは、はい、バービーボーイズのギター今道智隆さんでございます。おめでとうございます。よっ、奈々ちゃん本日迎えたんですね。はい、うん、このバービーボーイズ来てる？バービーボーイズギターって書いてあるんで、うん、なんか音楽系の方だなっていうのをもうそうやね、やっぱ知っとわけないね、バービーボーイズね。まず何人の方かわからない。バービーボーイズ、ゴリゴリの日本人、珍しい名前ですね。ゴリゴリの日本人、日本の方なんで。だって名前見てよ、今道智隆さんや。あ、バービーボーイズがグループ名で、そうそうそう、その中でギターを担当されている今道智隆さんとか。そう、そういうことなんですね。これですよ、1980年代を中心に活躍した5人組のロックバンド、はい、日本では珍しいツインボーカルでね、コウタさんとキョウコさんやってたんですよ、はい、でギターの今道さんは家柄も素晴らしくてね、はい、お父さんが元東大の教授。あら、でお母さんがお話がね、合いそうですわ、うん、ね、家柄あれやからね、はい、私も曽祖父が東大の名誉教授だった。あ、そうか、まあ私の場合名誉教授ですけど、お話が合いそうです。合いそうね。お母さんは元ソプラノ歌手でね、そんな音大の教授なんですよね。あ、もうサラブレッドですね。まあそんなね、はい、あれです、今道さんのこのバービーボーイズの曲を聴いていただこうかなと思います、はい、ゲスト来た。誰だ、おー来たぞ。ちょっと待ってください。飛び込んできたぞ。いやちょっと待ってください。いやちょっと不審者の方来たんですけども、警備に止めた。何をなまったるい放送したんじゃん、おれ。警備員の人、この人止めました。バービーボーイズがなんじゃん、おれ。いや、ちょっと本当どなたですか。ちょっとどなたが高松豪さんですか。はいはいはい、私が高松豪と申します。どうも、はじめまして。金曜日パーソナリティのラブレターズのカリスマです。どうも、カリスマ、カリスマこと、タメ口ゆうたでございます。どうもカリスマ、はじめまして、よろしくお願いします。はい、僕は高松豪と申します。あ、本当ですか。はい、そうです。よろしくお願いします。あ、なんでそんなちょっとおとなし、さっきまでちょっと威勢よくやってた。どうしたんですか、そんな威勢よく。まあ皆さん、ここは落ち着いて座りましょうよ。どういうことですか。ちょっと待ってください。いや、そんな、いや、できる風にその資金になってください。いや、どうしたんですか。いや、さっきみたいに威勢よくちょっとやってくださいよ。おい、高松さん。はい、メロンパン買っていく姿、僕後ろ姿見ましたけども。どうなんすか。ソーセージパンじゃないですけども。ガンガン聞いてるやん。ねえ、ガンガン聞いてるやん。ガンガン聞いてるやん。いやいや、聞いてますよ、もちろん。いや、高松さんに呼ばれて僕はちょっと来たんですけども、はい、どうですか。なんかやればいいですか。ね、ガンダムのネタやればいいですか。お一人でもできるんでしょう。それだ。止めてください。それでいいですか、高松。タクシーで来たんで、領収書をなんです、2890円の領収書をね、持ってきたんですけども、誰に請求すればいいですか、これは。誰ですか、高松さん、郷さんでいいですか。宗岡さんにお願いします。宗岡、いやいや、ちょっとね、呼ばれたんで。じゃあ、それでは、バービーボーイズでチャンス到来。ちょっと待って、待って、曲いったよ、おい。東京は千代田区有楽町日本放送第2スタジオから全国に向けて生放送。スタジオの模様が生で見たい方、日本初のスマートフォン向け放送局 NOTTV からアクセスしてみてください。カメラ3台、あれやこれや丸見えです。いや、お下品。高松豪と高松奈々のオールナイトニッポンゼロ。大変なことなってますって、これ。本当ですよ、もう。急にいらっしゃるから。いやー、ほいです。ほいでね。はいはい。本当に来ます？ね、いやいやいや。亀口さんね。はいはい。
ものすごい酒臭い。いや、なんかね、僕、その、守衛さんとこ行って、一回のね、うん。はいはい。それで、高松さんに呼ばれましてって言われたら、言ったらもう、すっと、あ、4階どうぞって。いやいや、おかしい話ですよ。これね、一つじゃあ言っていい、はい、僕はね、今、メロンパン買いに行きました。はいはいはい、はい。行って、パーソナリティです、この番組の。そうです。はい。もう生でやってますよ、今。うんうんうん、それで、パスはない。はい、でもまあ、パーソナリティですよ。はい、それで、セキュリティ行きましたよ。はい、そしたら、ストップかけられましたよ、ね。名前かけると。うん、で、方や、何ですか、うん、タメグスさん、はい、今来ました。はい、OK ですか、はい、そうですね。出演予定でもないのに。何ですかそこがメジャーと東城の、あれじゃないですかあれじゃないですかまだメジャーになられてないんですよね。東城さんですもんね。はいはいはい。高松さんね。そういうところか。はい、そういうことです。はあはあはあ、そういうところでも。だから、本当に申し訳ないですけども、うん、はいはい、本当に領収書だけは本当に、お金だけは、29%。2980円。2890円。あ、2890円か。100円多めに言いましたけどね、2890円。110円のお釣りは用意してますんでね。はい。下々のやりとり、よろしいですか。あ、そうですか。あ、すいません。あ、高橋さん。はい。これね、またなんか読みなさいっていう封筒が来て、はいはい、なんか来てますな、はい、これまた。電子商売と読んでる最中、はいはい、悪いな、うんはい。番組ディレクターの X です。うん、さて、先週始まったオールナイトニッポンゼロだが、はいはい、先週はたくさんの差し入れにたくさんのスタッフと、スタジオは夜中の3時なのに、賑やかだったね。2回目ですね。でも、うん、この業界、はいはい、じゃあまたとか、はい、ぜひぜひと、心のこもっていない次の約束が、非常に多い世界だ。そうですね、はい。見てみろ、今日のスタジオ。はい。先週来てくれた関係者が何人かいないだろ。いないね。減りましたね。いないんですか？ってことで、いないんです、なんで来ないのか。はい。いないやつ、電話してみようか。なるほど。おって。電話するんですか？いないやつ、これ、本当に信じられないことに、はい。出席リスト今回、はい、前回いらっしゃって、うん、今回いらっしゃらない人の名前が、うんうん、バーって会社名と、はい、しかもこれもう個人の携帯番号がガーって一覧になって、何人ですか？これは立ちが悪い。6人いらっしゃって。これは立ち悪いぞ。どなたに電話しますか？江口洋介さんに電話しますか江口洋介さん。あ、じゃあ僕あれや、曲一緒にやりたいから。よしきさんに電話しよう。あ、そう。江口さんとやったら僕金曜日流れるんですよ、ね。あ、もちろんそうですよ。江口洋介さん。江口、まず江口さんに、江口さんで盛り上がる、はいはい、日本放送の、はい、宗岡さんってこれ、ラブレッターさんの。我々のチーフ D です。チーフディレクター、ね。よしき D。はい。よしきさん。はい。だからちょっと、ね、電話します？はい。よしきさんですか？はい。お電話、ね。しかしこの番組は電話好きやね。本当ですこれ、なんで、こんな電話好きなの、はい、すごい、なんか、やっぱ、まだ 2回目な感じがすごい。2回目な感じが。こちらのね、タクシー代2890円ね。2890円です。落ちるかどうか。渋谷で飲んでたんでね。チーフのディレクターに聞いてみましょうか。はい、この時間まで飲んでたんですか？そうですね。先輩と飲んでました。はい。はい。頭で飲むんですね。あ、電話。あ、どうですか？あ、宗岡さん。あ、はいはい。あ、よしきさん。来ましたよ。あ、おざっす。おざっす。おざっす。ごきげんよう。すいません。はじめまして、高松豪と申します。今ですね、はいはい、金曜日のラブレターさんがね、はい、殴り込みに来まして、はいはい、で、はい、あ、聞いてますか。じゃあもうね、さすがよしきさん。わかってると思うんですけど、はい、領収書ね、渋谷からのここまでのタクシー代2890円、はい、これよろしくお願いしてもよろしいでしょうか。いや、全然いいんですけど、はいはいはい、高松さんも、はい、亀口くんも、うん、はいはい、ちゃんとこの後のオチとか用意してる？大丈夫？回数できる？さすが。ね、高松さんっていうのは、奈々ちゃんの方でいい、ね、いや、急に責任転嫁しないでくださいよ。ね、お二人が結構。わかるけど、ふ、はい、っかけたのはゴーくんの方だし。そうですね、ゴーさんですね。はい。うん、で、実際、来られちゃって、はい、どうしようみたいな空気のまま、このまま終わんのかなと。そうですね。やっぱり、死人拭いは月曜日のパーソナリティの方がしていただくっていうのは、やっぱりそれはそうだと思います。そうだな、これはね、自分が前に立たないですから。いや、それが、カリスマなんですか？いや、もちろん、これがカリスマですよ。カリスマってね、こういう状況ね。全然頼れないカリスマ。回避できるんでしょ？だったら呼ばないで、カリスマを呼ぶんだったら、それぐらいの覚悟で呼んでくださいってことなんですよ。そうなんですよ。なるほどね。全然本当はカリスマじゃないんじゃないですか？いや、僕のね、はい、若干ね、それ思ってたのよ。あれ？僕ね、ナナちゃんの方がね、カリスマ性あるんじゃないかなって思ってた。いや、そんなことないですよって。私なんてまだね、芸歴なんてね、2年目ですし。でしょ？カリスマってちなみに何年ぐらいやってらっしゃる？僕らね、うん、4月で6年目です。6年目。6年目ですよ。いや、デビュー前です。はい、デビュー前ですね。僕はね、デビューしていない。まだ。ね、うん、素人はね、こういう逃げ方をする。なるほど。ね。よくあるやつ。うん。だメジャーっていうのはね、もうそういうに逃げ方できないんですよ。できないんですよ。全部尻拭いしなきゃいけない。そうなんですよ。だったら私がしましょうか。お
これはカリスマの腕の見せ所っちやつですか、はい、ただね、うん、カリスマね、指が震えております。おい言うてないよ、お前胸岡さん、助けてください、胸岡さん、あのね、チーフディレクターですね。うん、それ。高松さん、やめろっつんだよ、お前、そういうこと言うの。違う、ちょっとお酒飲んでたからだよ、うるせえな。うるせえな、おい、こいつ。よしきさん、よしきさん、何よしきさんの力でこいつは潰してやってください。いや、もういいよ。あと金曜日でやろう、もう。あ、わかりました。すいません、失礼しました。これね、やっぱ金曜日と、何かやっぱ、今後、まだあるね。いや、もう、私、嫌ですよ、こんな。好きな人と関わりたくないですよ。いや、あの、ね、正直ね、高松さん、申し訳ないですけどもね、あのね、うん、このね、うん、ラブレターズと、うん、ダブル高松で争うこと自体が、うん、まずないんですよ。あ、ないんです。低いとこでやっちゃダメ。ね。噛みつくなら上のとこで噛みつかないとダメ。そうですね。やるんだったらウーマンさんとか行かないと。ラブレターズに行っちゃダメ。私の予想ですけども、こんなに生放送でいろいろありますけど、うんうん、噛みつく相手が相手なだけに、うん、ヤフーニュースとかならないと思います。しかもさ、この人、うん、野良犬みたいやね。ガミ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 ゴワーってきてさ。まあまあね、いろいろね、僕らあの、その3ヶ月今までやってきましたけども、はいはい、いろんなとこに噛みつきました。ただただ、一切ネットにも騒がれません。やっぱりそれ、はい。じゃあ何がカリスマなんだってことになってくるね。カリスマとはっていうことではないんですよ。はい、あ、そうなんだ。もう本当に。はい。あ、はい。ところで、宗岡さんは、うん、なんで今日いらしてくださらなかったんですか？そうだよ、そうだよ。いや、今日朝早かったんです。いやいや、めっちゃ普通。めっちゃ普通。いやいや、チーム、いや、もっと頑張ってくださいよ。そんなに我々への、ね、愛がないんですか？めちゃめちゃ普通。うん。いや、だって、はい、本当のこと言うと、はい、家で一人で聞かないと分かんないことも多いんですよ。おぉ。これ違う空気じゃないの、ね、からのね。そうですよ。なるほど。これがね。これね、カリスマディレクターですね。ああ、そうですよ。そう、ディレクターがカリスマなだけ説ありますよ、これ。あ、ね。金曜日は。その可能性大やね。やっぱ裏方の方がね、腕があるんじゃないのかな。アドバイスがもう、的を得てる。うん、得てるね。的を得てる。得てるね。お疲れした。あ、知らん。いいよ。めんどくさくなったら多分。高松豪と高松奈々のオールナイトニッポンゼロ、そろそろお別れの時間です。今夜もたくさんの電車バトありがとうございました。いや、まさかね、カリスマがいらっしゃるとは思わなかったですけども、すいません、なんかあの16日に僕あのデビュー記念ライブをあの渋谷丸井前でやりますので、ちょっとね、カリスマに5時半と7時半、早速電車バトの方が来ております。電車バト、はい、はい、ラジオネーム青色スクランブル様より、うんうん、カリスマ、はい、来たばかりで申し訳ないのですが、うんうん、甘いものが食べたいのでプリンを買ってきてください。おいおいおい、いいぞいいぞ、ね、いくらカリスマといえどもやっぱりね、カリスマだからこそリスナーの方へのこう思いとかあると思うので、うん、リスナーの方が食べたいとおっしゃってるのですからね、行ってもらおうよ。プリン、プリンですか、うん、食べたい、行ってきます。本当にこの人カリスマなんですか。行ってきます。いや、もうなんか今とか行かない、絶対行きませんよみたいなこと言うと思ったじゃん。行ってきます。この人絶対カリスマじゃない。まあ ね、オールナイトニッポンね、ゼロ月曜日と金曜日同士ね、はい、やっぱ仲良くしたいです。はい、そうですね。今後とも、まあまあそうですね。やっぱデビューも近いですし、もうあさってなんで。メジャーになってからの高松さんはちょっとね、ほいほいほい、あの楽しみにしてますよ僕は。あのその時はもうどうぞよろしくお願いします。はい、はいはい、そしたらもし江口さんとタッグ組むようになったら。あの曲も流させていただきますので。あ、嬉しいな。あの、すいません、ね、ちなみにその江口さんのこともいまいちわからないんで、今度また教えていただこうかなと思います。あ、本当ですか。はい、もう本当に、ね、私たちのことちょっとでも知ってもらえたら。あ、本当。今日よかったんじゃないかな。ちょっときっかけが。何？私のことをちょっと見ていただきたいんです。いや、見てます。あのね、うちのねカリスマちょっと行こう。あ、見ます。うちのカリスマいいですか。月曜日のカリスマいたって。あ、本当に高松さん。はい。何ですか。うわ。うわ。あの、ご説明してください。ね、今奈々ちゃんがね、右腕をおもむろに上げてね、ものすごい脇毛を見せたね。ボウボウの脇毛を見せたね。これだけキャラを守ってたカリスマが咳込むという。うん、ごめんなさい、ちょっとあのゲロ吐きそうになっちゃうから、ね。
あの飲んでた途中だったんで、女性の巻き芸芸人こんな人いないですよ。高松すごいですね。どうでしょう、うちのカリスマ。あ、ちょっとびっくりしましたね。ちょっとね、でもちょっとそんな引きます？いや、だって、うん、量が尋常じゃないもん、あなた。あの、ごめんなさい、マジでガチで引いちゃった。私もびっくりしました。いや、ね、芸歴があるから面白くしてくれるのかなと思った。それなりね、それなりリアクションはね、用意はしてたつもりなんだけどね、ちょっとね、思ってた以上にね、ボーボーだったからね、あのね、うん、まあまあ、そのタイプの人には人気が出るんでしょうね、多分、はい、今日落ちました。え、これで落ちたかってはい、あの、カリスマが言葉を返せなかったっていう、それでもいいんじゃないかな。いや、これ、うん、宗岡さんに怒られそうだわ。いや、楽しい。ただこんなことあんの。そうですね、うん、恐ろしいですね、本当に。郷さんもね、来週。あ、そうそうです。いよいよあさってですね。いよいよあさってデビューですもんね。デビューですか。でもし、よろしければ金曜日の、うん、オールナイトニッポンゼロ、うん、ラブレターズのオールナイトニッポンゼロもね、皆さん聞いていただければ。あ、ぜひぜひ、はいはい、この模様ももしかしたら。それ生放送ですか。もちろんそうですよ。じゃあ歌いに行こう。あ、でも歌いに行こう。あ、大丈夫です。ん、なんで、あの、江口洋介さんと絡んでないんで、歌はちょっと面白い。出ました、なんか。そう、出たな。もう独特の面倒くさい感。全然器ちっちゃい。じゃあそこを飛び越えてやるのがカリスマでしょ。じゃあ、うん、高松さん、ウーマンさんと行きましょう。行きましょう、二人。いや、もうオチあるんすか、それ。二人で行ったらいいじゃないですか。そして、ただもそれいい。こってんぱんにやられますよ。ガタガタ言わせてたよね。はい、ではそろそろね、お時間の方がやってまいりました。お相手は高松豪と高松奈々でした。今夜もありがとうございました。また来週よろしくお願いします。おやすみなさい。そしておはようございます。バイバーイ。ごきげんよう。ペロンペロン。やかましいな。やめてください。